どれか一つでも当てはまる方は、腹筋の上の方が硬くなってます。上の方はしっかりストレッチで伸ばして、腹筋の横と下はしっかり使って下腹をへこませます。こんにちは、深井です。まずは両膝を曲げて、左右に振っていきます。このねじった時にお腹の前面が伸びます。腹斜筋という筋肉ですね。ゆっくりでいいので、できる限り大きくねじることで、より伸びてきます。腰が痛い方は、痛みがない範囲で行いましょう。この動画は、種目と種目の間10秒休憩があります。早めに次の種目を始めてもいいですし、次の種目までの10秒間休憩してもどちらでも無理ない範囲で行いましょう。次は肘をついた状態で上半身をグッと起こします。この溝落ちのあたり、腹筋の上の方をストレッチかけてます。伸びる感覚ない方は、ちょっと顎をぐーっと上に持ち上げましょう。これでも伸びないよって方は、手のひらついて、こうやってもう少し反らせましょう。ただ反りすぎるとね、腰痛めちゃうので、腹筋の上の方が少し伸びてるなーっていう感覚があれば OK です。呼吸は止めないようにしましょう。よし、OK。次は、この四つん這いの体勢になります。このまま背中をぐっと丸める、腰を反らせる、繰り返していきましょう。反らせる、でこの丸めた時に腹筋をぐーっと縮めるイメージですね。で、反らせる時は反りすぎると腰痛くなっちゃうので、適度にね、あ、反ってるなって分かれば OK です。呼吸は止めないようにしましょう。しっかり反らせて丸める、背骨のね動きを良くしてます。 OK。 次、そのまま正座して前にベチャッと倒れます。かかととお尻をつけておきましょう。腰をね丸めてます。正座ができない方はあぐらでやっても大丈夫です。こんな感じでもね大丈夫です。腰を丸まってればそれで OK です。もしくはね、ちょっとお腹が邪魔だって方は、この正座の体勢からちょっと足広げて、こんな感じでも OK です。目的は、ここ丸めることです。呼吸止めないようにして、前に倒れていきましょう。OK。次、上向けに寝ます。で、このまま、お尻だけぐっと浮かせるんですが、腰反らしてほしくないので、手を腰の下に入れておきましょう。で、腰で手を押し付けるイメージですね。お尻だけ浮かせる。腰はしっかり押し付けて手を潰すイメージです。お尻だけ浮かせる。この下っ腹の筋肉使ってる感覚あれば大丈夫です。逆に下っ腹使える方は手を腰の下にね、入れる必要もないです。こんな感じです。OK。次は、膝曲げたまま足持ち上げて、下っ腹股関節付け根を使ってぐっと足を持ち上げましょう。これも下っ腹付け根触って、こうね動いてる感覚あれば OK です。こう結局反り腰のメニューと似た感じになるんですけど、反り腰も下っ腹が出る原因なので、こう一緒にね反り腰の動画も合わせて行うと良いと思います。だからこの動画の前後に反り腰チェックとかするのもありかなと思います。下っ腹がね使ってる感覚あればこれは OK です。ちょっと休憩したら次、自転車漕ぎやっていきます。両足持ち上げて、できる限り大きく動かす。前ももじゃなくて付け根、下っ腹を意識しましょう。ちょっとお尻をね床から浮かせて、なるべく足を高い位置で自転車漕ぐイメージだと下っ腹に効いてきます。お尻浮かせるイメージ、前ももじゃなくて付け根、下っ腹を使うイメージです。頭はね下げておいて大丈夫です。呼吸止めないようにして下っ腹付け根意識し続ける。頑張りましょう。よっしゃ、 OK。 次は休憩ストレッチ、万歳です。こう硬い人はねお腹の前とか胸とか伸びる感覚があると思うんですが、硬くない人はね、そんなに伸びないかと思うので、
指先を遠くに向かってぐーっと伸ばしていくと脇の下とかね伸びてくる感じあると思います。腰が反っちゃって痛い方はこうやって膝曲げると腰への負担がね減ると思います。休憩なのでそんなに伸びてるって感覚なくて OK です。次は普通に腹筋やります。で首が痛くなっちゃう方もいると思うので痛くならないようにねちゃんと解説しますのでご安心ください。 OK、 次じゃあこうやって膝曲げたまま頭の後ろで手を組んで手で首をグッと起こします。腕の力でね。でそっから腹筋しましょう。グッとグッと首の力つかないですよ。手を使って首を持ち上げたまま腹筋で、そんなに起き上がる必要ないです。僕と同じぐらい、これだけ起き上がれば十分腹筋使います。で、できたら下っ腹のあたりまで使えるように、上の方だけじゃなくて、下っ腹使いましょう。腹筋の上の方を使うのは簡単なんですけど、下っ腹使うのが難しいので、下っ腹ね、使えるように意識して、首は手の力で持ち上げておきましょう。OK。次もですね、休憩ストレッチ。右足を左こっちに持ってきて、左足をこうします。で、右手をバンザイします。この右手の指先、できる限り遠くに向かって伸ばす。足はこっちですね。右の脇腹とかね、お腹の前面伸びてれば OK。脇の下も伸びます。呼吸止めないようにして、肩に痛みがある人はね、痛みがない範囲で OK です。脇腹、脇の下、伸ばすことが目的です。呼吸を止めないように意識を続けましょう。OK、次逆側行きます。左足を右、こっちに持ってきて、右足を乗せる。左手バンザイして、左の脇腹、この辺ですね。左の体の側面、伸ばしていきます。左手の指先はなるべく遠くに向かってぐーっと伸ばしていきましょう。呼吸は止めないように意識を続けましょう。正直ね、下っ腹出てる方ってこう長年その姿勢で腹筋の弱さも長年だったりするのですぐには変わらないので、ぜひね、毎日1回でもいいんでこの動画やって、せめて2週間ぐらいは僕と一緒に頑張りましょう。 OK、 次はズボラ腹筋です。両手で膝を抱えましょう。このまま反動を使って起き上がりましょう。でね、こう首とか腕の力じゃなくて、できたら腹筋を意識して起き上がってほしいです。で、こんなに起き上がれないよって方は、もうこれでも OK。足抱えるだけ。で、ちょっと頭を浮かせて、軽くね、腰を丸めるイメージでも、これだけでも十分効果的です。腹筋を使う意識だけ忘れないようにしましょう。余裕がある人はね、こうやってしっかり、ズボラ腹筋。呼吸は止めないですよ。OK。次、休憩も兼ねた、ドローイン、インナーマッスルを使っていきます。鼻から息を吸って、限界までお腹膨らませる。限界まで膨らましたら、口から吐いて、限界までへこませる。もう吐けないってぐらいまで息吐いてへこませる。もう一回吸いましょう。限界までお腹膨らませる。息を吸って、ゆっくり口から吐いて。腰が反っちゃう方、膝曲げてもいいですよ。限界まで吐き切る。この次の種目、もう一回、うつ伏せになります。吐き切ったら OK です。うつ伏せに、ゆっくりなりましょう。そしたら、次は、右足を左こっちにねじります。できたらね、こう肘はしっかり床につけておきましょう。右の脇腹、股関節の付け根とかですね、右のお腹の前面伸びてます。できるだけ足先は遠くに向かってぐーっと伸ばしましょう。腰が痛い方、痛くない範囲で大丈夫です。脇腹がちょっと伸びてればそれで OK です。呼吸は止めないようにして、腰反りすぎないようにしましょう。OK。次、逆足いきます。左足を右こっちに持ってきたら、ここが伸びてきます。右のね、ごめんなさい、左だ。ここ伸びてれば OK です。硬い人は股関節付け根とかも伸びると思います。で、結局反り腰とか、あとね、反り腰もそうそうよくしなきゃいけないので、反り腰と、下っ腹、効果的な動画、概要欄に貼っておくので、ぜひ合わせて
やっていただければと思います。呼吸を止めないようにして、足はできる限り遠くに向かって伸ばしましょう。 OK。 最後もう一回だけこのね、溝落ちのあたり、腹筋の上の方を伸ばしていきましょう。ちょっと上向いて溝落ちのあたり伸びてれば OK です。で、どうしてもこう立ち方とかね、皆さんこう下っ腹を前に突き出して立つような姿勢が楽かなと思うので、下っ腹出てたなって日常生活で気づいたら、ちょっとね意識してお腹へっこませるようにしたりするとより効果的かなと思います。で、変化実感するために、変化を実感するためにビフォーアフターで写真撮ったりとか、ウエスト周り測ったりしましょう。もしくはね、ジーパンを履いてみたりして、あ、緩くなってるとか、それでもいいと思います。 OK です。お疲れ様でした。概要欄の動画も一緒に頑張りましょう。